電車が動きます。おつかまりください。この電車は1号線広島駅行きです。次は本通りです。不動産売買、賃貸の人なら本通り商店街中、三井鳥ハウス広島中央センターへお気軽にお越しください。横川駅方面はお乗り換えです。現金及びイコカなどの交通系 IC カードで乗り換えの方は、当停留場までの運賃をお支払いの上、乗務員より乗り換え券をお受け取りください。The next stop is Hondoori U1.